こんにちは、オートウエストエンドです。今、BMW X5 の車のバッテリーを充電しようというところです。昨日、エンジンライトがついてしまった動画を上げましたが、家に帰ってさてどうしようかというその動画になります。ずっとバッテリーのオルタネーターの問題がありましたので、一応走行中現状オルタネーターちゃんと動いてはいるようだったんですが、念のためということでこのバッテリーの充電をまずしてみようと。そうしてまたエンジンを回せばエンジンライト消えてくれるのではないかということでやっております。ちなみに以前充電の動画を上げましたが、この接続の順番はまずプラスからそしてマイナスをつないで充電をすると。そして前回動画を上げた時はバッテリー車につないだままやってしまいました。それは間違いということで、今回はバッテリーを車から接続を切断しましてやっております。はい、一応こう見てみますと 12.5V、6V そのあたりからのスタートです。やっぱりバッテリー自体の電圧低いですよね。なのでもうちょっと上げていければなというところで、前回は間違えてオートバイ用の 6V の充電方法、充電設定をしてしまいまして、結構十何時間かかってもフル充電にならなかったので、今回はちゃんと最初に接続前にボタンを押すことで充電をする設定を変えることができます。車用の 12V に変えておきました。そうしましたら2時間後で 12.9V まで、そして今充電から5時間後で 14.5V、 もうほぼほぼ完了なんじゃないかなというところまで来ました。ちなみにこれが夜の9時半でしたので、寝る前に終わりたいなというところです。というのは僕これ地下駐車場でやっていまして、自分個人のガレージではないので、この配線を、窓ガラスから出せばいいんですけども、後ろのトランクの間からちょっと通してやっております。鍵をかけれないということで、バッテリーも抜いちゃっているので、なので寝てる間にはやりたくないなというのがありましたので、もうなんとか終わってほしいというところです。そして12時前、充電を始めてから7時間8時間とかですかね、そこに来てもまだ同じ 14.5V から動きそうにありません。ここにフルという表示が出て充電が完了なので、これもうちょっとかかりそうだなと。最後のフル充電になるまではゆっくり充電をするように、そういった保護システムが働いているので、もう一旦諦めました。そしてまた次の日朝起きて充電をしてフル充電にしようということで一旦外して寝ました。そしてまた起きて接続をし直す、充電をし直そうというところです。同じように赤いプラスからつなぎ、そしてマイナスをつなぎます。そしてこちらの充電器の表示を見てみますと、また 12V からやり直しかなと思ってちょっと焦ったんですが、しばらく見ていますと順調に上がってくれまして、昨日 14.5V で接続をやめたんですが、またこう見ていきますとほぼほぼ同じレベルまで上がってくれました。はい、朝の10時前から充電をスタートしようというところですが、しばらく待ったところ 14.2V ぐらいまで上がってきましたので、ここから 14.5 にもなってますね。はい、なので本当に昨日の充電した時点から充電できると。なので変に放電はしていないようでした。はい、それからしばらくお昼も挟んでちょっとゆっくりしすぎましたね。1時半ぐらいになりました。なので朝から考えて 4,5 時間ですかね、あれから充電して、もうおそらく割とすぐ充電できたんだと思いますが、確認したのが 4,5 時間後ということでフル充電になっておりました。充電を外すときは
マイナス、そしてプラスと、マイナス極がバッテリーにつながっている時間をなるべく減らすことで、車全体のね、その金属のパーツにアースとしてつながっているので、それに触れてショートをしてしまう、そういうリスクを下げるためになるべくマイナス極をつないでいる状態を作らない、それが、リスクを減らすということになります。はい、ということでバッテリーがフル充電になりました。今回のエンジンライト問題、まずはバッテリーを充電しようということ、そして昨日のカーリーのその OBD ツールですね、それの結果をまたちょっと画面に出したいと思います。そしてそのエンジンのところのエラーコードを見てみますと、5、6種類出ているんですけども、その中でちょっとわからなかったもの、とりあえずエンジンライトが出たら一応出てしまうエラーコードということが分かったんですが、それはちょっと詳細の部分は分からず一旦パスしまして、それ以外で出ているところをこう見てみますと、エアマスセンサーというのが1つと、あとそれ以外3つスロットルバルブ系のエラーコードが出ておりました。ということで、今このインテークのね、バルブボディにつながるパイプを外しております。このスロットルバルブ自体、そして今触っているこのハーネスケーブルですね、スロットルボディのこのハウジングにつながるケーブルが結構悪くなりやすい、これはよくある問題だそうなんですね、この BMW X5 なので、もしかするとここの接続が悪くなっているんじゃないか、これを交換すれば解決できるかもしれないということで、まだパーツはオーダーはしていないんですが、一旦このハーネスをね外しまして、で息を吹きかけて魔法をかけて、そして接続し直すと。でもう一つはエアマスセンサーということなので、そちらもまた接続し直してみたいと思います。おそらく今予想しているのは、バッテリーがそもそも弱っていたのでそこの問題と、こちらウォーターポンプのプーリーのね修理をする際にこのインテーク周り外すんですが、その時にこういったケーブル類をまた変な風に触ってしまったんじゃないかと必死に吹いていますがもうねエンジンライト消えてくれと、願いを込めて必殺のね吹き攻撃出ておりますが、こういったところ変に強い力をかけてしまったんじゃないかということで、今接続をし直すという単純な作業なんですがやっております。結局なんかね、ちゃんと戻すべきところに戻してないくて不具合が出るっていうことも結構あるので、やっております。こちらはエアマスセンサーのハーネスです。このセンサー自体洗うこともできるらしいんですが、とりあえず今回はコネクターだけに留めておきます。そしてやってしまいがちな自分のそのミスとしては、このハーネスには直接は触れていないので、工具が当たってしまったっていうところと、あとはこのインテークのこのスロットルボディにつながるパイプですね、このパイプを前回ちゃんと締めてなかったんじゃないかというその疑惑も出てきました。なので今回はがっちりと締めまして、もうね揺れガタつきないかどうかをしっかり確認をしております。ということで今回できることはその3点、バッテリーとスロットルバルブのコネクター、そしてエアマスセンサーですね、あとこのインテークに向かうこのラインですね、このパイプをしっかりすると、そこが今のところ思いつく自分のできる応急処置、修理屋さんにね持っていく前にできること、そしてこれでエンジンライト消えてくれたらもう願ったり叶ったりなんですが、いかがでしょうか、どうなるか。
ちなみにもう一つだけ自分ができる対策としては、スロットルバルブの設定をリセットすると。それによってスロットルバルブボディ系のエラーコードが消えてくれるんじゃないかということで、それも後ほど試してみたいと思います。一旦ね、冷却水とかを見ていますが、こういったところは特に問題がなさそうです。いろいろね、この立て続けに BMW X5 E70 不具合が起こっておりますちょっともうねもう鋼のメンタルめちゃくちゃ鍛えられそうもうね、これなのでは動じてはいけないなということで頑張っておりますが、一旦このバッテリーの外し方、このバッテリー本体を車体から出すというのではなく、接続の外し方だけ、この最初のね、外す部分の動画撮っていませんでしたので、つなぐところだけ今お見せしておりますが、結構この上に赤いパーツ、いろいろなところにプラス極がつながっているんですけども、これ外す際には今掴んでいる部分、シルバーのプレートがあるんですが、そこの爪を上げることによって一気にこの塊ごと外すことができます。そしてバッテリーにつながっているのは本当に左上のちょうど角の部分、そこのプラス極のみです。そしてまた再接続するときはもう本当に先ほどの持ち上げたプラスシルバーのねプレートを上からはめ込むだけでカチッということで収まり、そして最後に 10mm のソケットでね締め付けていくというだけになります。またバッテリーを交換するタイミングでそれについての動画も撮っていきたいと思います。ただ自分の想定していた修理プランがなんかもう大幅に狂ってきてしまいまして、こんなにね同時に来るものなのかという状況なんですけども、また一つずつ直さなければいけないパーツから取り掛かってやっていきたいと思います。ちなみに映像の方は絶縁していたマイナス極もねこうはめ込みまして、同じく 10mm のソケットで固定をしていきます。いろいろこの上に乗っている赤いパーツ、やたら配線が出ているので、それをはめ込むときに他のパーツと干渉しないようにチェックをしていかなければいけないので、はめ込むこと自体は楽なんですが、結構それに気を使わなければいけないと感じました。またどんどんね芋づる式に問題を増やしても仕方ないので、慎重にやりました。ということで、一応自分のできる対策をしましたので、スロットルボディのリセットを次回は行いましてエンジンを回していきたいと思います。今回の動画、バッテリーの充電方法、そしてスロットルバルブ系ですね、それについて参考になったという方はいいねボタンを、BMW X5 の修理動画また見たいという方はぜひ登録ボタンをお願いいたします。今回も最後までお付き合いいただきありがとうございました。またお会いしましょう。